今回は10番ヘッドを使ってホロライブ6期生ラプラスダークネスちゃんをメイクしたいと思います。メイクをする前にサクッとアイホールカットをしてみます。ここからソフビ盛りをしてですね、アイホールの形とか鼻を削ったりとかしていこうと思うんですけども、ラプさんはどちらかというと目が結構つり目の感じで、この下もフラットですね。でもう少しまぶたを閉じた感じの目が細いっていうんですか、可愛らしい顔つきなんで、そういう格好ですね。じゃあですね、アイホールのソフビの森のところからスタートします。先ほどアイホールカットで出たですね、ソフビ片を細かく切ってですね、ソフビ盛り用の破片を作っていきます。ちょっと見にくいですけども、1ミリ四方ぐらいのカットですね。結構適当です。鼻はこのままでもいいっちゃいいんですけど、アニメのキャラって結構鼻低いじゃないですか。だから鼻はちょっと膨らんでるぐらいがいいかなと思うんですけど、ソフビのですね、加工がめんどくさくなるんで、ぶっちゃけ鼻はカットしない方が最終的な仕上がりっていうのは綺麗になると思います。ほんのちょっとだけカットしました。このぐらいのカットだったら表面処理のコストを考えるとぶっちゃけ削んなくてもいいですね。続いては目のこの下の部分を平らにしようと思います。TG の場合は目頭に向かって上がってる角度が多いので、それを平らにしたいんですけど、ソフビ盛りよりカットした方が楽なので、本当はここをですね、平らにするのがいいと思うんですけど、どっちがバランスいいかですよね。この下に合わせてバランスを見るか、ここまで持ってバランスを見るか。あんまり手間かけるのめんどくさいから、こっちちょっと下削ってみますね。これを少しずつ平らになるように。ちょっとまっすぐになりました。これで上まぶたを持った場合に、ここの要は長さのバランスとこのバランスですね。目を下の方につけるとですね、頭の上が長くなっちゃうんで、例え変ですけど、恵比寿さんっぽい感じになっちゃうんで、目の位置って結構難しいんですよね。じゃあ今度はですね、ソフビをこのぐらいの角度でちょっと持っていこうと思います。これ黙々とやるのでですね、多分早送りでやりたいと思います。ソフビ盛りの詳しい動画は別でですね、動画を作ってあるので、そちらをご覧になっていただければと思います。電熱弁の先はですね、前回使ったおこげとかが乗っかってると、ソフビ盛りした時にそのおこげがですね、茶色く移ってしまうので、こういうナイフの背中とかヤスリでですね、表面を削って少しきれいにしといた方がいいと思います。ソフビ盛りしてる時も結構ですね、焦げがついてくるんで、こまめに掃除した方がいいと思います。上まぶたを結構持ってるので、まだ物足りない感じはするんですけど、上まぶたというよりか下まぶたを持った方が良さそうな感じなんで、下まぶたをですね、少し頬が盛り上がってる感じにちょっとだけ持ってみたいと思います。こちらが側尾盛りした面なんですけども、まぶたをかなり持ったのと、下まぶたのラインですね。こちらは斜めになってるんですけども、それをフラットに変えて少しほっぺたが盛り上がってる感じになるようにちょっと持ってみました。だいぶイメージが変わると思います。ラプ様はもう少しここのラインが平らになってる感じなので、そこも後で盛りつつですね、これを反対側も持ってみて、左右のバランスどれぐらいかいいかなっていうのを見てみたいと思います。かれこれ4時間盛りましたが、このぐらいですね。まだ表面は全然処理してないんですけども、形はだいたいいいかなっていうところですね。アニメのキャラを表現するときってラインがまっすぐなという方が、似るかなと思うので、一応それを意識してます。左右でバランスが悪いので、こちらの右側に合わせてまた
形を整えていこうと思います。鼻はですね、少し表面をカットしただけなので、電熱ペンでなだらかにしてヤスリがけすればいいかなっていうところですね。口はこう笑った感じで作ろうと思うので、こちらに出ている写真のような感じでちょっと削っていこうと思います。持って削って8時間、こんな感じになりました。まだまだ表面綺麗じゃないので、こういう盛った部分を元の肌と同じようにやるにはもっと時間がかかるので、一応これで終了ですね。次はメイクをしていこうと思うんですけども、その前に開口した部分を樹脂粘土で口の中作っていきたいと思います。樹脂粘土を使った口の作り方は別の動画がありますので、この動画ではですね、サクッと作っていこうと思います。はい、これで1日2日乾燥させます。で、ラプ様のメイクをしていくんですけども、ラプ様の化粧はどういう感じの色がいいかなと思ったんですけど、基本茶色でベースを描いて、紫っぽい色でですかね、まつげを描いていこうと思うんですけど、あんまり使わない絵の具と、この茶色を少し混ぜたもので下書きしていこうと思います。仮の愛を作ったんで、それをセットしてメイクします。全然喋ってないんですけど、まぶたはこんな感じで、あと太さをどうするかとか、こういったところをもう少し太くするか細くするかっていうのは微調整なんですけど、おおむねこんな感じですね。まつげはですね、眉毛の位置を失敗したことないので、マスキングテープを眉毛っぽく切ってですね、ちょっと貼ってみました。こんなイメージだったら変じゃないかなと思うので、これをですね、どうするか。本当はなぞればいいんですけど、なぞると太くなるんで、まあ度胸を決めてやるしかないですかね、これはね。メイクは簡単ですけど、こんな感じでできました。パステルでですね、チーク入れたり、ホワイト入れたりして、可愛く仕上げていこうと思います。パステルはルミナスエトワールさんのアフロディーテシリーズですね。これを使っていきます。メイクはこんな感じで終わりました。で、中の口パーツなんですけども、これは樹脂粘土で作って、いつも通りのやり方ですね。この木はですね、抜き差しできるようにっていうのは別に関係ないんですけども、今まで樹脂粘土で作ってたんですけど、もっと手軽な方法があって、紙の綿棒の絵なんですけども、それの先を尖らせて、単に穴開けて形っぽくしたっていうだけですね。これだけでできました。すごいお手軽です。こんな感じ。超可愛いですよね。まあ中身見てみると大したことないんで、あくまでも真正面から見るようなんですけど、私が雑だなと思うのはこの歯の位置ですね。微妙にずれているので、ここら辺ちゃんと合わせた方が本当はもっと可愛いですよね。愛はいつも通り碁石にシール貼って、今回も UV レジンでコーティングしたんで結構キラキラしてます。なのでこれをちょっとセットしてみたいと思います。口はですね、まあそのままでもいいんですけど、愛をセットしてる時とかにずれるとめんどくさいんで、この縁にですね、少しブルタックをくっつけてあげます。軽く。今回は結構時間がかかりました。こだわったってわけじゃないんですけど、はい、セットした状態はこんな感じです。アイホールの形を整えたので、なんとなく似てると思うんですけど、なんかですね、ちょっと似てないなと思うのが、
書いてて気づかなかったのかって思うんですけど、配信してるラプ様はもう少し眉の位置が上なんですよね。結構こう近くに書いちゃったんで、そうですね、普段のラプ様とちょっと違う雰囲気になってます。ここですね、三日月型のシールを切ってですね、そこをマジックで塗っただけでの応急処置ですけど、動画ですと意外と見えるかもしれないですね。今回の加工とかの諸々のおさらいなんですけども、まずヘッドの加工ですね。まぶたの上を持って、下まぶたも持っています。で、ここがですね、手戻りないようにちょっとしたんで、かなり慎重に、かなり丁寧に持ってたので、結構時間かかりました。あと口は単純にもうカットするだけなんで、そんなに難しい加工はしてないんですけども、いつもはナイフで切っていたんですけども、電熱ペンで周りをなだらかにしながらカットしていったんで、あまりヤスリ掛けっていうのが必要にならなかったんで、ちょっと楽ちんでした。若干ですね、鼻高かったんで、鼻を少しカットしたんですけど、あんまり目に見えた効果は見えてないっていうのと、バランスですね。もう少し鼻の位置が上の方が良かったかなと思うんですけど、ここもちょっとめんどくさいんで、この位置で妥協してしまいました。手戻りをなくやったんですけど、トータルで7、8時間、盛りと削りと、こういう口の加工ですね。で、かかったんで、やっぱりソフビ盛りは、ほんと綺麗にやろうと思うと、もういくらでもかけられちゃうんで、ある程度どっかで見切りつけてやめないと、延々とその作業の繰り返しになっちゃうっていうところでした。ラプ様に非常によく似た輪郭にできたんで満足です。で、メイクはですね、一番この中で簡単だったって言ったらあれなんですけど、ソフビ盛りなんかに比べるともう全然楽ちんだった方で、もう輪郭がある程度できてるんで、それに沿って似る感じで上まぶたとかこういった部分を描いてったんで、メイク自体の時間は多分2時間ぐらいじゃないかなと思います。下地は茶色でやったんですけど、ラプ様はこう髪の毛がやっぱり紫なんで、まぶたもちょっと紫っぽいかなと思ったんで、茶色の上から紫を重ね塗りして、こうだんだん紫っぽくしていったのと、眉毛はいつも通りです。ペコちゃんとかと同じように描いて縁取ってるって感じです。あとこういった斜線とかも適当に入れて、幼い感じのイメージにしてみました。愛は碁石で作ったんですけど、これもいつも通りで、碁石にシール貼って UV レジンですね。この星の雫の UV レジンでコーティング2回ほどしてキラキラにしてます。この口の中はこの樹脂ネットですね。100均で売ってるやつなんですけども、ピンクと赤だけを使って調色して、ベロはちょっと明るめ、口の中はちょっと暗めっていう感じで作ってます。歯は綿棒のこの柄の部分を尖らせて歯っぽくしてます。なので結構硬いんで耐久性もあるんで、このやり方今後していこうかなと思いました。プラ棒とかあればプラ棒でも全然いいと思うんですよね。もうラプ様は凝ろうと思うとちょっといろいろあって、耳ですよね。エルフ耳みたいな感じになってるのと、あと角ですよね。あと上の鳥ですね。これが本体だっていう話もあるんですが、それも作るとなるとちょっとまだまだ時間かかりそうなんで、あとウィッグか。ウィッグもそうですね。ヤフオクとかショップとかいろいろ探したんですけど、あんまりラプ様に合うイメージのウィッグがなかったんで、これはリレルちゃんのウィッグがちょうど色があったんで、これをかぶせています。なのでまた時間があればですね、そういったアクセサリー的なところも作っていければなと思います。はい。ということで今回のメインはソフビ盛りですね。綺麗なソフビ盛りを目指したんですけど、比較的綺麗にできたんで、もう一回ソフビ盛りをチャレンジして、どうやったら綺麗にできるか、簡単にできるかっていうとちょっと難しいんですけども、あまり表面処理をしないようにやる方法っていうのを紹介できればなと思いました。はい、今回も動画をご視聴くださいまして誠にありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。じゃあね、来たるべきに備えろ。バイバーイ。